それでもう大体時間になりましたので、そろそろ、始めていこうかと思いますが、前の方に座っていらっしゃる方は前の、スクリーンでご覧ください。後ろの方は頭上に出ております4台のディスプレイ、で、映写多分映っていると思いますので、そちらをご覧いただきながらお聞きいただければ幸いです。で、先週はガイダンスみたいなこと、ガイダンスというか抽選のご案内ということでしたので、ほとんど実質的な話はできませんでしたので、今日からその中国文字文化論というのを、話していこうかと思っております。で、教科書も前回指定させていただきました。お読みいただければこちらが話をすることの、100%、喋りたいことが全部そこに書いてありますので、事前に目を通しておいていただければ、あるいは終わってからと目を通していただければ幸いです。今日は前回ほとんど何も言ってませんでしたので、今日は教科書のうちの第1章第2章にあたる部分を、時間までお話ししようかと思っています。で、とりあえずそのこの講義は漢字というものを扱ってまいりますので、一体漢字ってどういう特徴があるのかというようなことから、お話をしていこうと思いますが、いろいろこういうアニメーションを凝りましてね、どうせやるんだったら、笑いを取れるような形も少しは、入れなければ退屈されるだろうと思いましたんで、一生懸命内知恵を絞ってアニメーションを、作ってみました。今ここに、京都から、始まります、40字ぐらいあるでしょうか、ここの中から、仮に今皆さん方に紙を1枚、配りまして、ここの中から好きな漢字を1つ選んでくださいというアンケートを取るとします。実際には取りませんけど、取ろうと思うとそういうアンケートを取ることは可能です。でここはほんのわずかな数十字しか文字を出しておりませんが、これ以外にいっぱい漢字はありますし、から実際に他の大学で集中講義なんかをした時に、実際にどんな漢字が好きですかというのを聞いたことも何回かあるんですが、やっぱり自分の名前に使われている漢字という答えが圧倒的に多かったという印象を私は持っています。ここの中に今掲げました文字の中でご自分の名前、名字というのはどうしようもないものでありますが、姓名の名の方はかなり、それぞれの方の思い入れがあるということでしょうけども、ご自分のお名前にあるないにかかわらず、この中からだったら自分だったらこの字だなと選んでいただけることは可能ではないかと思います。私だったら一番上の段の右から4番目ぐらいか、あるいは上の段の右から6番目ぐらいかというようなものを選ぶかもしれませんし、実際にはかつてこれは今はですね、漢字能力検定協会、いわゆる漢検というあれは京都に本部がある組織でありますが、あそこが今年の漢字というのをやりますが、かつてああいうその漢字の検定試験というのはもう20年以上前の話でありますが、株式会社社研という写真の社という字と研究の研という字を書く会社がありまして、これはおそらく皆さん方はあまり馴染みのない会社だろうと思います。社研という会社は印刷の機械メーカーでありまして、一般のユーザーには目の前に触れるところはないんですが、写真食事という印刷の技術がありまして、それの草分け A の会社のうちの一つです。でその社研さんがかつて漢字博士コンクールというのを昔やっておられまして、純粋なボランティアで年に1回、我こそはと思う方の、応募を受けて、漢字の書き取りのテストをしてらっしゃった。で優秀な方には漢字博士という称号と、あと副賞だったかな、なんかを出しておられたというイベントを平成2年か3年ぐらいまでやってたんでありますが、その漢字コンクール、書き取りのコンクールの時、会場で、1枚の紙を
配りまして100文字を印刷した紙を配布いたしまして実際に好きな漢字をアンケートを取ってたんです。でそのデータはちゃんとしたデータとして残ってるんでありますが、そこに並べた漢字は例えば死ぬとか病気の病とか病とか苦しいとか必ずしもいい意味を持つ文字ではばかりではありませんでした。まあそういうそのあまりその忌まわしいイメージを持つ文字はあんまり入ってませんでしたけど、まあ、そういうものを若干入れて100文字のアンケートを取りまして、圧倒的に人気だったのは愛情の愛という字です。愛情の愛という字が一番好まれたというデータが3年に1回だったかな、合計10回ぐらいそのデータは出てるんでありますが、人気があったのは愛情の愛、それから美しい香水の香、夢、左上の方に夢、愛、美しい香りと並べていますが、これ実際車検さんの、漢字ベスト10の中での上位をいつも占めていたもので、新聞でも報道されました。日本人の好きな漢字ベスト10というのはその車検さんの、データが公表されてからあと、大手新聞なんかが記事にしていた時期があります。まあ、そんなことは別にどっちでもいいんでありますが、今ここの中で、じゃあ私はこの字だな、俺はこの字だなと皆さん方お選びいただくことは可能です。それでは、次の中から好きなカタカナを選んでください。大学の講義はつまらない、ここの中から、好きなカタカナを選べとか、ローマ字を選んでください。この QWERTI もうお分かりのようにコンピューター、もともとタイプライターのキーボードを左上から順番に押していくとこの順番になりますね。この、ローマ字を選びなさい、カタカナを選びなさい、ないしはひらがなを選びなさい、だって同じことになるんでありますが、漢字を選べと言われるとどれにしようかなとかなり能動的に自分の、マジにというかかなり積極的に俺はこれ私はこれと選べるでしょうけども、ローマ字選べと言われるとローマ字選ぶの、じゃあ T、 なぜ T を選びましたか。ボーイフレンドが太郎くんです、孫が、智子ちゃんです。その文字とは関係のないところで T とか E とか P とか、まあ、P ってあんまりパピフベボは名前には使うことがあまりない字でありますが、そのカタカナを選べ、ひながらを選べ、ローマ字を選べと言われるとどうしたらいいんだとちょっと困ってしまうということはないでしょうか。で後ほど詳しくお話しいたしますが、日本語を書くシステムというのは非常に珍しいシステムを我々は苦もなくこなしておりますが、実は世界的に見ますと日本語の表記体系というのは非常に珍しいシステムを持っているものです。まあ、簡単に言いますと漢字、ひらがな、カタカナ、ローマ字ですよね。からまあ中にはアルファとかベータとかというぐらいまでだったらギリシャ文字を使うということも、まあアルファ、ベータ、ガンマぐらい、シータとかイプシロンというのはまああまり日常的な会話文章では出てきませんけど、ベータカロチンなんていう言葉を使う時にはベータは出てきますよね。プラスアルファとか、まあ漢字、カタカナ、ひらがな、ローマ字、およびまあまれにはギリシャ文字、という複数の文字を使い分けるというのは非常に、珍しい表記体系なんですが、そこの中で例えば自分の好きな文字を選びなさいというアンケートを出した時に漢字だったらなるほど、じゃあ俺はこれだ私はこれだと選べるんだけども、ひらがな、カタカナ、ローマ字についてはそれが成立、まあ中には俺はこのローマ字が好きで好きでたまらないという既得な方もいらっしゃるかもしれませんけど、あんまり説得的ではないですね。自分はなぜ T が好きだというのはあんまり説得的な理由とは思えない。それに対して自分は歌という漢字が好きだ、でなぜ歌が好きなんですか、でカラオケが趣味で、馬という字が好きなんだ、なぜ馬が好きですか、この間桜花賞で大笑ってたからとか、まあそれぞれの文字にまつわる説明ができます。実は漢字を選ぶというのは我々はここに並べられた40字ぐらいの漢字の形とか発音を選んでるのではなくって、この文字の後ろに隠れている表には出てきていない意味の方を実は我々は選んでるということなんですね。愛情の愛という字を選ぶというのは愛という発音とか愛という字の形が好きなのではなくって、この漢字が表している意味の方を実は我々は好き好んでる
例えばそれが、まあ、冗談で言いましたけど、女とか酒とか、あるいは馬とか花とか喜ぶとか、あらゆる漢字について自分はこの文字が好きだというのは、それは実は文字が好きなんじゃない。その文字が表している意味を実は好き好んでいるということである。それに対して、ひらがな、カタカナ、ローマ字というのは、それぞれの文字に表す意味がありません。だから選べと言われると困ってしまうということになるということですね。先ほどちょっと触れました、あの漢字能力検定協会漢検が毎年12月の十何日でしたっけ、あの今年の漢字というのを発表します。まあテレビのニュースなんかにもあの取り上げられますんで、よくご承知の方もいらっしゃると思いますが、あれはあの清水寺の舞台のところで、清水の監修さん、あの清水で一番あのトップの方、森さんという方なんですが、大変その、達筆の方なんですが、あの森観衆が大きな、2メーター四方ぐらいの紙なんですが、それにあのさっとこうお書きになる、それが、まあ、テレビのニュースなんかに出てきますね。あれ今年の漢字だから話題になる。今年のローマ字は M ですと言われたら何のこっちゃということになりますわね。こういう部分は後で編集で収録していただきますけども、私はあの漢検の評議員という仕事を仰せつかもう十数年やっておりますんで、結構その漢字能力検定協会とはさまざまな業務で関係してるんですが、あれ絶対教えてくれない。あの12月何日の発表まで、理事長すら知らない。あれ知ってるのはね、広報部長と2人か3人しか、関係の内部でも2人か3人しか知らない。あれは純粋にインターネットとか本屋さんの、大きな本屋さんに行くと投票箱置いてありますし、私だいたい11月ぐらいには教室にあの投票箱持ってきて、学生さんの中からこう入れていただいたりはするんでありますが、一番かけ根なしに一番投票の多かった文字なんで、で去年は金という字でしたですね。パッとあれニュースで見て、え、金、ずいぶんなんか植物的な文字やなと思ったら、去年オリンピックがあったり、あるいは山中先生の、ノーベル賞があったり、ノーベル賞の メダルの形を模したチョコレートを売ってるんですね。ノーベル財団が販売しているチョコレートがありまして、本部の、係の人が授賞式の、仕事で生で行ってらっしゃって、でお土産に私3枚いただいたんですが、なかなか美味しい大人の味のチョコレートでしたね。残り2枚は、まあ、めったにないもんだから大切に保存をしておりますが、まあそのうち食べられなくなるだろうと思います。確かに金色の形のメダル、これぐらいのものでした。で、まあ、去年はその金という字、金という字でした。一昨年はもう見え見えの、見え見えというと失礼、誰衆目が一致するところの絆という感じでした。というふうに、まあ、毎年毎年その年を象徴する漢字を、まあ、一般からの、応募によって、一番多かったものを今年の漢字として発表していますが、あれは漢字が持っている意味というのを出すを前面に出してるんで、それこそ今年のひらがなは K ですとか、今年のローマ字は M ですでは話題にならない。で世界中に文字っていくつあるかと、これ大変難しいんでありますが、今の地球上でデイリーで新聞が発行されている、日本だったらまあ朝日、毎日、読売、産経、日経、いろいろ出ておりますが、日刊の新聞って世界中で発行されています。その世界中で発行されている日刊の新聞に使われている文字は28種類あるんだそうです。でデイリーで新聞が刊行できるということは、それだけの少なくとも数百万ないしは1000万を超える購買者がいない限り、営業として毎日毎日デイリーで新聞を刊行するというのは、やっぱそれだけの売れる販売数が確保できなかったら、発行できませんから、そのデイリーで新聞が発行されるということは、その新聞を理解できる人間が数百万ないし1000万を超える人口がいるに違いない。その、新聞で世界中で使われている文字は28種類あるのだそうです。まあ、それが現在の地球上のメジャーな文字という一つの、メルクマールになるのかなと思いますが、うちの28種類の文字のうち
実は我々はさっき言いましたように漢字、ひらがな、カタカナ、ローマ字、この4つを日常的に使ってる。実は我々は世界のメジャーな文字の7分の1を日常的に使ってるということです。でそのこと自体我々は別に不思議なこととも思いませんけど、実はこれは世界的に言うと非常に不思議なことを我々は苦もなくこなしているということなんですが、その28種類の文字のうち好きな文字が選べるというのはおそらく漢字だけです。なんでそうなのかということについて、簡単に申しますと、まあ、一番簡単に言うと表意文字ということです。表意文字ということはもう今更説明する必要はないだろうと思いますが、それぞれの文字が意味を表す文字ということで、それに対する対立概念は言うまでもなく表音文字というものですね。世界の文字は表意文字と表音文字に分けることができる。でその表意文字というのは古代の文字においては大変たくさん表意文字の種類はありました。今表音文字の代表として使っているローマ字 ABC、 あれは文字の名称としては正しくはラテン文字というんですが、あの A というのはもともと牛の角の、形の象形文字で、 B というのは家の屋根の象形文字であったと物の本には書かれています。で、A という文字は牛という意味を表してアレフと読み、建物家を B という屋根の形の象形文字を表してベータと呼んで、アレフとベータから始まるからアルファベットというのであると、まあ、物の本には書いてあります。ところがやがて他の民族がその文字を借りて意味を捨てて発音だけを使うということが、古代の、地中海あたりで行われましたんで、そこであのラテン文字は意味を失って発音だけを表すようになった。それ以降の文字は基本的に表音文字です。で漢字だけが表意文字ということは、皆さん方は例えばここに京都とか市とか夢とか、ここにずらっと漢字が書いてありますが、中国語でこの文字をどのように発音するかというのは皆さん方はおそらくご存じない。まあ中国語勉強した人とか、あの中国で育った人とかはもちろんそれは、読めるでしょうけども、例えば香りという字、香水の香という字、これは中国でシアンと発音します。でもそのシアンという発音を知らなかったって、香り、匂いという意味は分かりますわね。逆にその中国のから日本に来た人がこの香水の香という字を日本語で香と読むというのは知らなかっても、この文字は中国語ではいい匂いという意味だということは分かりますね。表意文字であるということは逆に発音には寄りかからないということだ。でこれは、まあ、やがて講義の5日にお話ししますけども、漢字が中国で生まれた文字がその東アジアに広がっていった時に、古代の日本人が漢字を見た時にその文字を中国人がどう読んでるかということは一切関係なしに、あ、我々は口で山と呼んでいる土が大きく盛り上がった部分をそれまで音声言語で山と言ってるわけですね。この文字は山という言葉を表す文字だと理解して、それが訓読みということなんですが、そうやって日本人はまず漢字の意味というのを使うようになっていった。訓読みの始まりというのはそういうことです。極端なことを言いますと、あの山という漢字をアメリカの人がマウンティンと呼んでも何の不思議もないという、実際我々はそういうことをやってきてるわけですね。それは表意文字だからそういう訓読みというものができる。それ以外にいくつか特徴を挙げていきますと、まあ、使っている人が多いというのは、現在の地球上で使われている文字で一番多いのはラテン文字です。あのアメリカ大陸は南アメリカ、北アメリカ、ほぼ 100% ローマ字です。話されている言語は英語とスペイン語とポルトガル語が話されていますが、言語は違いますけれども、書かれる文字は基本的にラテン文字、ABC のローマ字です。それからインドが、インドって8億ぐらい人口おりますが、まあ、インドは非常に多様な文字を使っておりますけれども、まあ、公用語のうちの一つが英語ですから、インドでは数億人の人が使っているし、ヨーロッパでもあのスラブ語系統、ロシア語とか、チェコ語とか、スラブ語系統はあのキリル文字というあのロシア語を書くためのアルファベットあるでしょ、ニュースなんかで、ご覧になったら、ちょっと、我々が知っているローマ
文字とは違いますね。あれキリル文字という13世紀ロシア正教会のキリルというお坊さんが作った文字なので、この人の名前からあれキリル文字というんですが、ロシア語系統、スラブ語系統を話す地域ではキリル文字が使われます。からアラビア、エジプトとかイラク、イランとか中東のあたりではアラビア文字を使っていますんで、その世界中割と大きな文字体系というのは、ヨーロッパ、アメリカから中東、インド、いくつかの地域でさまざまな文字体系がありますが、圧倒的に多いのは今ラテン文字です。で現在の地球上で見るとそれはそうなんですが、かつての、歴史的な蓄積を考えていきますと、中国ってダントツに古い文明なんですね。受験の時代、私が受験勉強してたともう40何年前の話でありますが、その時に年号の覚え方って語呂合わせがあるでしょ。鎌倉幕府はいい国作ろうとか、あの語呂合わせの一つでシェイクスピアが生まれた年、死んだ年の語呂合わせを受験勉強で、覚えた、いまだに覚えていますが、人殺しいろいろと覚えろと授業で習いました。1564年にシェイクスピア生まれまして、1616年に亡くなってる。で、人殺しいろいろで、シェイクスピアの生まれた年、死んだ年は覚えられるんですが、1616年に亡くなってる大変有名な日本人がいます。さて、誰でしょう。徳川家康です。徳川家康はシェイクスピアと同じ年が没年なん。生まれがね、確かどっちかだったかな、3歳ぐらい。シェイクスピアと家康は、詳しくはどうぞネットかなんかで調べてください。確か3つぐらい。どっちが早かったかな、シェイクスピアが早かったかな。死んだ年は一緒なん。で、今我々は、例えば京都の博物館とか、あちらこちらの博物館に行くと、古い日本のその巻物が展示されていることがあります。あ、これっていつの時代のもんだ、江戸時代の初期か、家康の頃か、ふーん、めっちゃ古いとは思わないですね。それより古いものは、鎌倉はあるし、室町があって、鎌の宝があって、万葉集なんて奈良のものですからね。奈良時代の写本というのは、写本はないか。日本では、その家康の時代のものって、うわぁ、家康のものか、ものすごい古いなとは思わない。で、一方ヨーロッパで考えますと、シェイクスピアがイギリス文学の一番古い古典だというわけではありません。それはカンタベリー物語とか調査王伝説とか、いろいろイギリスでもシェイクスピアの前のものはいくつかありますけども、やっぱりシェイクスピアってイギリス文学の中では古典中の古典なんですね。で、シェイクスピア1564年16世紀の半ばに生まれた人物がヨーロッパの文化の中では古典中の古典なのに対して、東洋では例えば、源氏物語、何年前だったかな、京都で源氏物語1200周年という派手にイベントはもう5、6年前になるでしょうか。源氏物語が書かれてから1200年というイベントをやってました。でも源氏物語が日本の最古の古典じゃないですからね。万葉とかもありますから、日本でいうと、大体6世紀7世紀ぐらいからそういう文化作品、文化遺産というものがあります。から中国になるともうそんなレベルではないんで、ここで来週再来週ぐらいに、お話をいたしますけども、今見ることができる一番古い漢字というのは紀元前の1300年ぐらいのもの、亀の甲羅、牛の骨、に刻まれた甲骨文字、これは折って講義で、取り上げますけども、それはだいたい今から3300年ぐらい前のものである。で、エジプトってもっと古いじゃないか、メソポタミアってもっと古いじゃないか、おっしゃる通り、メソポタミアは紀元前3500年ぐらいから文字があります。エジプトはヒエログリフはだいたい BC3000 年ぐらいのものでありますが、でも現在に至るまで一貫して今のそのイランやイラクで鎖形文字の子孫を使っているわけではない。エジプトの人が使っているのはアラビア文字であって、アラビア文字はかつてのエジプトのヒエログリフの子孫ではない。そこで文字の断絶があるんですね。で、東洋においては文字の断絶というのがなくって、中国では3000年、日本では2000年弱、ぐらいの一貫した文字の流れがあって、それを累積していきますと、かつての使用人口というのは圧倒的に、漢字が多い。それは
文化遺産が豊富というのも挙げておきましたけども、その文字で書かれた記録書物が大量にあるということとつながってくるわけです。使っている人口も今の中国の人口が13億人といたしまして、うちのまあ多分11億人ぐらいは漢字を使っているでしょうね。日本で約1億いますね。そうして考えると、まあ、日本と、中国合わせて12、3億ぐらいの漢字使用者がいると考えると、まあ、ラテン文字の数には及びませんけども、まあ、今でも使われている、使っている人口は非常に多い文字の一つである。で、まあ、そこまでは地理的、文化、人類学的に考えたらそうなんですが、もっとその、あまり気づかないところで漢字って縦書き横書きが自由です、まあ、当たり前じゃないか。でも世界の文字って大体書く方向は決まってる、所持方向というんですが、英語は、左から右に書きますね。下から上には書かないですね。でアラビア語って右から左に、書くんだそうで、中東のアルジャジーラというニュースなんかがこうテレビでニュース出てきますと、字幕の流れ方がえっと思いませんか。左から右に、字幕が流れますでしょ。あれは文字の書き方を考えていくと、右から左に書く文字だから字幕が逆に流れる。でそういう世界中どこでも書く方向って決まってるんですが、漢字は縦書き横書きが自由です。これは実は大変珍しい特徴でありまして、そんなことない、そのひらがなだってカタカナだって縦書き横書きが自由だ、それは当たり前の話で、ひらがなカタカナってのは漢字からできた文字だから、当然その漢字のその属性を受け継いでいるわけですね。でハングル、韓国朝鮮半島で使っておりますハングルも縦書き横書きが自由です。でハングルは漢字から作った文字ではありません。あれは独自に開発した日本のひらがなカタカナのようなものとは性質が違いますが、そのかつて の, その朝鮮王国の中では漢字文化が圧倒的に、中心にあって、その漢字が持つ属性をハングルは全く漢字とは違う系統の文字なんですが、それを受け継いだということです。で、から好き嫌いがあるというのも触れておきましたけども、漢字って好き嫌いがあるんです。まあ皆さん方の中にも漢字の好きな方嫌いな方ってきっといらっしゃるだろうと思います。漢字好きですかって言うと、まあ、どっちかというと好きやなとか、どっちかというと嫌いやなとか、まあ、大嫌いだという人は多分この講義には来てないと思いますんで、まあ、どっちかというと好きかな、まあ普通かな。でも皆さん方ローマ字好きですかという質問は多分ナンセンス。俺ローマ字大好きやとか、俺カタカナ大嫌いやというような日本人はほとんどいない。先ほど言いましたように漢字、ひらがな、カタカナ、ローマ字、我々は4種類の文字を使うんですが、その好き嫌いの対象になるというのは漢字だけなんですね。ひらがな、カタカナ、ローマ字に対して我々は好き嫌いは言わない。でも漢字については大好きな人ってのはめっちゃ大好きで、かつて私はあるご老人から、ファンレターを頂戴したことがありまして、私がいただくファンレターで大体60代70代のおじいさん、間違ったって20代の女性からは来ないんでありますが、まあ、お前の本を読んだとおもろかったと、まあ、そういう私の本を、読んでくださって、まあ、そのご感想を、書いてくださってるんですが、でその方は私は漢字が大好きだ、で自分の趣味は漢和辞典を通読するっていう、序文からずっと読んでいくんだそうです。で奥付けってあるでしょ、昭和何年どこどこで出版された、で序文からずっと奥付けを通読するんだそうです。これまで5冊読んだ、今6冊目に取り掛かっているところだ。ついては先生はそのどの漢字緩和辞典が一番優れているとお考えか、ご貢献を受けたまれたいという巻紙の法書 の, 巻紙でわーっとこう達筆の弁慶が漢字帳を読むような漢字のお手紙を頂戴したことがありましたが、困りました。まあ、返事出さないわけにいきませんからね、私はこれこれこういう辞書を使っておりますという程度 の, お返事で、まあ、お茶を濁したのがもう十数年前の
思い出です。その方なんかは漢字が大好きなんですね。一方漢字は大嫌いだという学生さんがかつて、この授業に出てたことがありまして、で後で授業終わってから前に来まして、僕は漢字が大嫌いです、でなんで嫌いなん、まあ、別に好きでも嫌いでも構わないんですよ、でなんで嫌いなんって聞くと、小学校の時に雨が降った日にグラウンド校庭で、ドッジボールができなかった、雨ですからね、で仕方がないんでその教室で机を片隅に寄せて相撲を取ってたんですね。で相撲を取ってたら廊下を通りかかった先生に見つかって、罰としてその漢字ドリルを通常の倍、宿題として与えられて、それ以来僕は漢字が嫌いです、それを漢字の責任と違うじゃないかと、まあちゃちゃを突っ込んだんでありますが、とにかく僕は漢字が嫌いです。でなんでこの授業に出てるのと聞いたら、情報のなんか、研究をやってて、記号論としてその文字論を取り上げるんで、漢字が好きで出てるのと違いますと、その文字と記号について考え研究するんで、まあ、その参考に、あなるほどなという、まあ大変熱心な学生さんでした。もう今30代半ばで、彼はずっと年賀状をくれておりまして、結婚しましたとか子供が生まれましたというたびに年賀状で、新しい状況を伝えてくださるんですが、 お嬢ちゃんが2人いるんですね。しおりちゃんとこのみちゃんという、どっちもひらがなで書く名前なんで、よっぽど漢字が嫌いなんでしょうね。まあ、そういう好き嫌いで別に構わない、漢字を研究している人間だから、皆さん方に漢字に好きになってくださいとは決して申しません。でもなんで好き嫌いってあるんだろうというのは、これやっぱりちょっと考えたら面白いと、私なりの解釈をいたしますと、上手に使いこなせたらこんなに便利なものはない、だけどそれを習得するためには若干の苦労を要求される。例えばコンピューターとか自動車の運転、まあ皆さん方にとってパソコンというのはあんまり苦労を強いられるものではないだろうと思います。まして今のパソコンって随分フレンドリーに、なりましたけども、でも電気屋さんから買ってきてコンセントつないだらいきなり、インターネットに入れるわけじゃないですね。オーブントースターというのは、電気屋さんから買ってきてコンセントにつないだらすぐに冷凍のピザが焼けますね。電子レンジって買ってきてコンセントをつないだら、冷蔵庫は買ってきてコンセントをつないだらその本来の機能がすぐできるんですが、コンピューターってまだそこまでいかないですね。その、ヨドバシカメラでパソコン買ってきた、コープのルネでパソコン買ってきた、コンセントにつないだらすぐにインターネットのホームページが見れるということではないですね。まだまだインストールとか、まあ、様々な皆さん方にとってはあんまりどっちことはないでしょうけども、私と同世代の特に文系の先生方なんかはやっぱり苦手だという方は結構たくさんいらっしゃいます。で私はもっと上のも定年でお辞めになった方々はとうとう最後までパソコンは使わないという先生もいらっしゃいました。我々は事務室に書類を出すときにメールで、送ったりしますんで、まあ、大体ワードで送れとか指定をされるんで、まあ、私は割と苦もなくこなしますけども、その先生はそこの大学院の、院生さんに頼んで、これちょっとコンピューターで売ってよと頼んでらっしゃった方もおられました。もう今は定年でお辞めになっている方ですけど、まあコンピューターってそのやっぱり取っかかりがちょっとやっぱり難しいんですね。昔その MS-DOS なんていう OS だった時代は、マックロ系の画面にチーカチーカカーソルが点滅してる、そこへ英語の呪文みたいなのを打ち込んでいくという、1980年代90年代のコンピューターってそういうものでした。で、まあ、そのかなり勉強しないと使いこなせないけども、でも使いこなせたら非常に便利なものである。自動車の運転というのも最初は教習所に行っていっぱい苦労します。S のカーブなんかで脱輪して隣に乗ってる先生に叱られたりという、今から思えば懐かしい思い出ですが、そういう経験もありますが、でもそれを上手に使いこなせたら、例えば雨の日に塾に行ってる子供を迎えに行くって、やっぱり車ってめっちゃ便利なんですね。傘さしてっていうことではありませんから、ある程度の苦労を
強いられるその代償として便利さを享受できるというのはコンピューターとその、車って多分そういう例だと思うんですね。でその習得するプロセスにおいて挫折してしまうとコンピューターなんか嫌いだ車なんか嫌いだという人も世間には珍しくはありません。感じてここに今いらっしゃる皆さん方は小学校かの頃から眠い目をこすりながら宿題で一生懸命漢字ドリルやってきたからある程度使いこなせる。だからあんまり嫌いだという人は多分あんまりはいない、まあ、好きであるかどうか別として、でもその途中で挫折するということだって大いにある話なんですね。でその便利だから便利なものを享受できる、でもそれの代償として習得するという苦労がある。そこにおいて好き嫌いというものが発生する根源が多分そこにあるんだろうと私は思う。でもひらがなカタカナローマ字って習得するのに苦労はありません。まあそれは全然ないかというとさそうでもないでしょうけど、漢字に比べるともう苦労全然違います。その代わりそれを上手に使いこなせるようになったところであんまり、メリットを享受できるということもないのではないか。でもやっぱりね漢字って難しい。でそれは一体なぜ漢字って難しいのかというと、字種ということはこれから時々使います。文字の種類という意味です。で、字種使わなければならない文字の種類が多いというのは、漢字って、だいたい今の小学校では6年間で1000トンで6文字を1年生から6年生までこれはあの文部省の学習指導要領というので決められておりまして、どこの会社の教科書を使おうが必ず1年生はこれこれこれだけの80字、2年生はこれこれこれだけの120字というふうに、あの各学年ごとに習得するべき漢字が学習指導要領で決められています。であのどこの教科会社の教科書でも必ず、その、学習指導要領に準拠しないない限り教科書は検定通りませんから、どこの会社のものであったって必ずそれは出てくるんで、1年から6年までの間で1000トンで6文字、今これ学年別漢字配当表というあのインターネットで、検索されると出てきます。立ちどころにあの1年生はこんだけというふうにあの出てくるんですが、面白いですよ。あの人弁に表の俵っていう感じあるでしょ。俵って5年生で習う。今のそのスーパー行ってお米って俵では売ってませんわね。今の小学生って多分現実の俵って見たことないだろうと思う。でもそれは5年生で習う。で、あの昔は民話、昔話なんかでは、お百姓さんが取れたお米を俵に詰めてというのは民話には出てくるでしょうけど、今の現実の子どもたちは俵という実態は多分知らない、まあ、テレビで見たことがあるかもしれませんけど、でも俵っておろおろ本当になんかその、力持ちがこう俵を担ぐというイベントぐらいしか見ませんよね。それでも小学校では習う。であのそれは学年別漢字配当表に5年生に俵という字が配当されているから、今の皆さん方だって俵という漢字は書き取りで出題されてます。絶対にされてますというふうに、あのちょっと雑談でしたけど、1000トンで6文字を小学校6年間で習う。で中学校に入りますと、その小学校で習う1000トンで6文字プラス常用漢字という、日本人が、印刷物として法令公用文書新聞雑誌放送で使う日常的な目安として、決めている常用漢字が現在は2136文字あります。おととしまでは1945文字だったんですが、2010年の、秋11月かにあの2136文字に、追加されました。で、まあ、それが、まあ、日本人が普通漢字を読む時の目安なんで、2100、まあ、実際ではそこには足らない、あの、釣りの磯釣りの磯という字ね、釜飯の釜ね、あの電気釜という、これはチタンの釜でという、あの炊飯器のコマーシャルでチタン釜、あの釜という字は常用漢字に入ってない。
で入れるべきだという議論もいっぱいあった。私はその常用漢字の改訂の時の委員の、一人でしたんで、かなり審議の内幕も知ってますし、いろいろ面白い話はあるんですが、これは収録されてるんで、収録を編集カットしてからまたいろいろ内幕の話、いろいろ面白い話いっぱいあるんですけど、まあそれは今日は触れません。少なくとも1000、小学校で1000で、一般社会では2100ぐらい、ものすごい数ですよね。ひらがなだったら47、カタカナ47、英語アルファベットは26、大文字小文字入れたって52ですよね。そうして考えると、一般の、その普通の日本人として、文字生活、つまりリテラシーを確保できるするためには、まあ、2000ぐらいの漢字は書けるとなるとね、これ個人差がある。読むというのはやっぱり必須の能力、書くというのはかなり、個人差のある事柄なんですが、まあ、2000ぐらいは絶対必要です。でももっともっとあります。ここには4種類の辞書を掲げましたけども、一番上高知辞典というんです。これは秦、三髄編の清という、王朝、まあ、ラストエンペラー の王朝ですが、1716年に18世紀初期に高知帝という皇帝が命令を出しまして、かつて存在しない最高の辞書を作れという命令を家来に出しまして、ケダーが「ははー受け止まりました」で5年ぐらいで「せーのバッ」とこう作る、あんまり出来のいい辞書はないんですけども、その高規定の命令で作った辞書だから高規辞典と言います。ここには4万7000種類の漢字、文章の総字数じゃないですよ、その見出し項目の漢字が高規辞典は4万7000、それにさらに大漢和辞典というのは日本で、作った漢和辞典ですが、日本人が作った漢字ってありますね。私の名字にある辻という字はそうなんですが、皆さん方がよく知ってらっしゃるんだったら、榊原さんの榊とか、あるいは畑、秘変に田んぼの畑、あれは日本人が作った字です。魚編なんて圧倒的に多いですよね。そのイワシとかブリとかサバとか、あれは全部日本人が、全部というか寿司屋さんの大きな湯飲みに書かれてる魚編の漢字の半数以上は日本人が作った漢字なん。そういう中国には存在せずに日本人が作った漢字をプラスアルファしたら当然高規辞典より増えますね。そこでまあ、現在は5万トンで200いくつだったかな、大漢和辞典、図書館にあります大きな本で13冊の大きな辞書ですが、5万種類の漢字が収められていまして、さらに中国ではそれをしのぐ漢語大辞典というものを作って、これは1990年代に、出るものです。さらには中華字解という8万5千ほど入ってます。これはシンガポールで作った漢字とかね、というもうようこんなもん拾ってくるわと思うぐらいのものもいっぱい集めて8万5千あります。で、よく日本人は考えるんですが、昔の中国の文章だったらものすごい量の漢字が出てくるんだろうなと、一般的には想像されますが、論語ね、詩枠の論語で使ってる漢字の種類って1500ぐらいですよ。老子ってもっと老子はね1200ぐらいじゃないかな。そんなに難しい漢字は出てこない。李白とか徒歩ってものすごい難しい漢字で詩作ってますが、徒歩で2400ぐらいでしょ。だから今の常用漢字とあんまり変わらない。で、じゃあこれは一体何だということになるんですが、歴史上存在した漢字を全て集めるとこうなる。実際に中国人がこの文字を使って文章を書いてる、そんなわけではない。しかもそれぞれの漢字には画数が多いもので、小学校で習う漢字で画数が一番多いのは興味の興という字、16画かな15画かな、興味の興が確か学年別漢字配当表では一番多かったと思います。で、この間までの常用漢字で、画数が一番多かったのは音楽鑑賞の漢という字が常用漢字で一番多かったんですが、この間の改訂で憂鬱の鬱という字が常用漢字に入りました。あれ29画ある。
29画が、まあ、今のところ常用漢字で一番多いんですが、その世の中にはですね、そういうペダンティックな漢字オタクというのがおりまして、これまでその一番画数の多い漢字は何だというような、まあ、テレビのクイズ番組とか、あの本学 OB である宇治原君なんかがテレビで活躍しておられますね。彼はあの私の授業にも出てたことがある面白い男でしたけども、その、まあ、そういう雑学系で漢字がよく出ます。で、ここにあのドラゴンの竜を4つ集めた文字を出しまして、これ64画ある。竜という字は1文字で16画ですから、これ 16×4 で64画、書くだけで1分や2分はかかるというぐらいの意味はですね、口数が多い、おしゃべりであるという意味だと、辞書には書いてある。実際に大漢和辞典という辞書には載ってます。あの大漢和辞典は作品がついてて、総画作品、画数で引く作品があるんですね。その画数引き作品で一番数の多いやつを見ると64画になる。これともう一つ出てきます。でそのページ開けますと、口数が多いという意味が書かれています。でまあ、竜が4匹もおりゃ、まあ、まあおしゃべりしたということなのかもしれませんけど、ここからね、その多くの人々は考えるんですが、昔の中国人ってあいつはおしゃべりだという時に、彼はこの字を書いたと考えてしまう。そんなものをするはずがない。こんな書くだけでもものすごい労力を要求しますね。じゃあこれは一体何だというと、明の時代、だから日本でいうと室町から、ぐらいの時代ですね、に、これまでの辞書には載っていない決体な文字ばっかり集めて辞書を作ろうという物好きなやつがいた。でそれがこれ従来の辞書には、出現しない変な漢字ばっかりを拾い集めてきて辞書を作った。字法という辞書なんですが、そこの辞書に出てくるのは、まあそれは変な字ばっかりなんです。それにこれが出てくる。それに、発音は、これ「でつ」だったかな、音読み「でつ」だったと思いますが、「多言なり」「多い」という字と、あ「多言なり」か「多い」と言語の言「多言なり」という意味で、明の時代の辞書にこれが出てくる。で一回でも辞書に姿を表した漢字は、それから後に作られる辞書は全て取り込む。例えば私が今新しい字引きを編纂しようとします。でその時の売りは、俺が作った辞書はこれまでのどの辞書よりも収録する文字数、収録する言葉数は俺が作った辞書は一番多いんだよ、史上最大の収録語数、収録字数を誇るというのは辞書の売りなんですね。すると私が今新しい漢和辞典を作ろうとした時に、自分が使える辞書に載ってる文字は全部取り込んで、プラスこれまでどれにも載っていないものをそこへ盛り込んでいくと、これまでに、一番、収録字数の多い辞書ってできますね。つまりどっかで、中国の長い辞書の歴史の中のどっかで姿を現した漢字は、そっから後の辞書には全部取り込まれていくっていう。それは実際に用例があるとか用例がないとか、そんなことは関係ない。実際には圧倒的多数は死に文字、死んだ文字、用例なんかありません。ただ何という文献にこういうものが載ってるということだけなんで、そういうものを集めていきますと5万とか8万とかいう数になるんですが、まあ中でも一番多いのは、この、竜という字を4つ集めたもの。さらには、漢字は辺と作りの組み合わせですけども、その辺や作りだけでも、数百種類、今は普通に皆さん方が使ってらっしゃる、あの高校の時に、指定辞書としてお買いになったものは、皆さん方だったら漢字会かな、漢語林かなというようなものが、あの指定されているのではないかと思いますが、あのだいたい辞書の、開けたところ見返しに部首の一覧表ありますね。あれ214ある。あの伝統的な漢字の辞書では部首目録は214種類、あるのが普通なん、まあ、最近あの、三省堂なんかどんどんそれを、改変していますんで、あの現代人に引きやすいようにと、
変えてますんで、必ずしも214ではないかもしれませんが、あの後期辞典が214の部首でありまして、そこからとずっと214種類の部首を立てていくんですが、それを組み合わせていくと膨大な組み合わせができます。で実際には、これはコンピューターで書いたからここに、提示しましたけども、人権蹂躙とか、憂鬱とか詮索とか、その次倒壊って、お分かりでしょうか。から格釈たる老人の格釈ですね、貧粛、蹂躙、憂鬱、詮索、倒壊、格釈、貧粛。これは私はこのパワーポイントの資料をキーボードからこう格釈と打って変化するからこの字が出るんで、これ手で書けというのは大変です。で、ここではわざと画数の多い言葉を、コンピューターで、打ち出しましたけど、前提としてその言葉を知ってないと書けないんですね。だって格釈という言葉を知らなかったら絶対コンピューターが勝手にその格釈と出してくるわけじゃないですから、言葉を知ってないと書けない。でもその言葉は知ってるけども書けないという時に、今、携帯電話パソコン6355種類の漢字が使えますから、今 の日本の JIS では、6355種類の漢字が使えまして、この格釈とか貧粛とか詮索とか全部皆さん方の携帯電話で書ける漢字です。まあこういう大変複雑な構造を持つ厄介な文字なんですが、でもそれを実際勉強していくのは大変な労力を要求されますし、実際、それを皆さん方は、苦労しながら、こなしてこられて、もちろん個人差がありまして、皆さん方の漢字が結構得意だという方は、余命というと多分4000ぐらいはお読みになれるだろうなと思います。書けと言われて2500書けたら立派なもん。それは漢検の一級受けるとかあんなんは別の世界でして、普通2500書けたらすごいことです。余命と言われたら多分皆さん方3000はお読みになるでしょうね。書けと言われたら2500書けたらすごいというぐらいです。で私は職業からだいたい6000ぐらいは読みます。読めと言われたら6,7000は読むでしょうね。多分書けと言われたら2500ぐらい書けるかなというような話で、やっぱりこれって表音文字を使っている国とは全然学習の負担は違うんですね。だからデメリットって結構大きい。でもじゃあデメリットばっかりかというと、今度はメリットの方も少し見ていただこうと思いますが、表意文字と表音文字について改めて今考えてみようと思います。もうまるで小学生に喋っているような話でありますが、今ここに5つの言葉出しました。最初の文字は赤い色をつけておりまして、これは、ここから共通する意味を抜き出すことができますね。英語で訳せばパブリックという、みんなのためのという意味がここから引き出せますね。同じように最初に同じ文字をつけた単語を5つ並べました。で、バットボールブックバッグボーイ、この最初にある B はどういう意味ですか。これは野球という意味です。野球のバットとボールとルールブックとグローブを入れるカバンと野球少年です。それはこじつけです。で、 B というのは要するに、英語の唇で出すブーの、その、ボーイの一辺唇が塞がらないと B の音出ませんね。その心音という唇で出す音を表すだけの、働きであって、バットボールブックバックボーイからその前の B から共通の意味を取り出すことはできませんが、公園公害公民館公立公衆の公からはみんなのためのとかパブリックという意味を取り出すことができる。これが表意文字と表音文字ということの違い。そんなことは小学生だってわかります。小学生だってわかる単語を5つ、小学生で誇張欄が分かっていると随分おじんくさい、子供やなという感じでありますが、その風力系、誇張欄でね、園芸の好きな人でないとあまり知らないかもしれませんけども、風力系、誇張欄、顕眼鏡、吐血、装飾性、これは皆さん方にとっては
まあ、どうちことない単語ですね。さて、これ英語で何というでしょうか。英語ではこのように、書きます。で、おそらく、まあ、よっぽど英語が達者な方でもパッと見て、左側の漢字の言葉を隠していきなりボンとこの5つの英語の単語をボンとお見せすると、さあほとんどの方はえこれってどういう意味だろうとお分かりにならないのではないでしょうか。で、我々はその知らない単語に出くわしたら、そのあこれどういう意味だろう、地引きを引かないとその意味分からない。それは我々にとって英語がネイティブの外国ではないから、その、ノットネイティブの言葉を、読むためには当然知らない単語はあるんで、その、言葉を引かなければならない。でもアメリカ人やイギリス人だったらそんなことはない。どんな単語でも、辞書なんか引かずにすらすら分かると、ついつい考えがちです。まあ、実際の新聞や雑誌ではそれはそうでしょうけども、専門用語、学術用語となるとこれはなかなかそうそう簡単にはいかない話なんだということは、私が言ってるのではなくて、慶応大学で英語学を講義しておられました鈴木隆夫先生という、これ大変ユニークな言語学者なんですが、英語学者なのにその、漢字と英語の比較研究というのは大変優れた、今でも手に入るかな、新潮選書に閉ざされた言語日本語の世界という名著がある図書館にあると思います。鈴木隆夫は親孝行の孝と夫という字です。で、閉ざされた言語日本語の世界、私が大学生ぐらいに出た、大変優れた鈴木先生、今80をいくつ、元気な方なんですが、まあ、彼が、書いている日英高級語彙の比較という論文で、書かれていることを無断でパクってここでお話をするんですが、例えば風力計という単語があります。で、一番上にアニモミーター、アニモミーターというのが風力計だ。これはまあアメリカ、ヨーロッパのインテリだったらこの単語を知ってるかもしれませんけど、アニモミーターというのはアニモとミーターの、からできている言葉で、アニモってギリシャ語なんですね。風のという古代ギリシャ語で風のという意味なんだそうです。で、春になって風の神様が一番最初に咲かせる花をアネモネというんだそうです。アネモネというのは風の花という、ギリシャ神話に出てくるんだそうで、その風の神様が咲かせる花がアネモネで、つまりアニモミーターのアニモというのは風という意味のギリシャ語なんですね。で、昔その100年以上前のヨーロッパあるいはアメリカの、彼らの文化の根源にはギリシャ語とラテン語があるんですね。ヨーロッパの文化のルーツには。で、当然そのヨーロッパあるいはアメリカのインテリたちは基礎教養としてギリシャ語やラテン語というのを教養として持ってたので、そのギリシャ語の知識、ラテン語の知識があれば、アニモミーターのアニモというのは風だから風のメーターだなと分かる。ところが現在の、同じことはその日本の明治のインテリたちは仏教と漢文というのはものすごい知識を持ってます。例えば漱石とか鴎外が書いている作品の中で使っている中国古典に関する事柄、私は文学部中国文学卒業でございと大きな顔をしてますが、漱石の足元にも及ばない、鴎外の足元にも及ばない。彼らはものすごい、漢籍の素養、仏教の素養と持ってます。それが当時の彼らの教養だった。でも漱石ってロンドンに留学した英文学者です。鴎外ってベルリンに留学した医学者です。その英文学者にして医学者にして彼らってものすごい、中国古典仏教に関する素養ってものすごい持ってる。で、それは当時の教養だった。で、当時の教養であって、まあ漱石や鴎外ってのはもう大変よく勉強した人だったんでしょうけど、英文学者であり医学者であるにもかかわらず、彼らはそういう素養を持ってるっていうのは、当時の彼らの学問の基盤に流れてた教養が日本では漢文そして仏教だったんですね。同じ時代に欧米のインテリの基盤にあったものはラテン語とギリシャ語なんです。
ところが現在、日本しかり、イギリスしかり、今のそのヨーロッパの皆さん方ぐらいの大学生で、ラテン語、ギリシャ語の素養を持っている人間っていないわけじゃありませんけども、ほとんどいない。実は私のところで勉強していたイタリアからの留学生、の学生がいたんですけども、ローマ市内を歩いてるといっぱいその遺跡いっぱいありますからラテン語いっぱい書いてあるけどあれ見るの嫌で仕方がありませんでした。なんでやろすごい遺跡でええやんか。だってあれ学校で習うラテン語の授業の忌まわしい記憶が蘇ってくるんです。私はラテン語は嫌で嫌で仕方がなかったですと、彼女は日本語の中の漢字文化という、研究テーマで文部省の国費留学生で、日本に来まして私のところで、勉強してまして、学位を取ってだから面白い論文書いたこうだから古典に対する興味はかなりある子なんですがラテン語って難しいイタリア人でも読めるもんじゃありません。ギリシャ語は勉強したことあるとIt's Greek for me と言ってましたね。ちんぷんかんぷんである。でまあ、彼女だけが例外ではなくて今の皆さん方ぐらいの世代の欧米のインテリたちにとってギリシャ語ラテン語は必ずしも必須の教養ではない。同様に今の日本にとって漢字漢文が皆さん方の世代において必ずしも必須の教養ではない。それは私は人間の脳のキャパシティって多分一定だと 1リットルなら1リットルで漱石鴎外の1リットルと私の1リットル多分あんまり変わらないだろうと。で私の1リットルの中にはインターネットの知識もあるあるいは物理化学の知識も、まあ、大範囲ほどにはないでしょうけど漱石よりはあるんじゃないかなというふうには思いますし少なくとも私は、数十年前までは微分方程式は解けました。文学部の卒業ですけどね、それは ある程度の数学はやっぱり勉強したので1リットルのキャパシティとかそういうものも多分あるんだろうと。で同じ1リットルの容積の中で明治のインテリは漢文仏教を占める容量が非常に多かった。我々それ以外の事柄で当然知らないと社会生活を営めない。だからどっちがいいとかどっちが悪いということではなくてそれは時代の変化だということだ。だから今のアメリカヨーロッパのインテリたちがギリシャ語を読める人ラテン語を読める人は非常に少ない。そのこと自体はこれもう抗えない時代の抗えない時代の流れだろうと思います。それは別に構わない。でも風力計という単語を見たときに我々は風力測るという漢字の意味をつないだらあ風の力を測る機械だねと小学生でも分かるっていうんです。ところが欧米の人、まあ、全ての欧米の人がそうかどうか存じませんけどもアニモミーターという単語を見たときにギリシャ語のアニモというのが分かる人と分からない人どっちが多いか多分分からない人の方が多いでしょう。装飾性とか、ここには胡蝶蘭とか、顕眼鏡とか吐血とか装飾性とか小学校中学校の日本人であればまあ胡蝶蘭というのはちょっと別として顕眼鏡とか吐血とか装飾性というのはこれは装飾性なんて恐竜オタクの子供だったら装飾性は何だらザウルスでと一発で教えてくれるでしょうけどもこの日頃使っている漢字の意味をそのまま理解することによってその単語の意味が理解できますね。で英語ってその、まあ、全てそうであるかどうか存じませんけどもギリシャ語起源ラテン語起源の単語がある。皆さん方も高校の頃ぐらいに英和辞典を引いた時にその言葉の語源を、に興味を持った時にラテン語であるとかギリシャ語であるっていう経験はないですか。ギリシャ実際英語のルーツには、まあ、もちろんゲルマンのあれはあるんでしょうけど基本的な、教養としてはラテン、あるいはギリシャ、要するに古代ローマと古代ギリシャというのがヨーロッパの文化の根源の重要な部分を占めていますんでそうして考えると漢字って表意文字だからこそパッと初めて見た単語でもパッとわかる。あるいは今まで存在しなかったものがある日突然できた。それに名前をつけなければならない。誰かが名前をつけなければいけないですね。私の前でタバコを吸わないでくださいという権利が主張されたのは1980年代の半ばぐらいです。
そのこれ権限権という言葉が社会に広がりだした頃、私は静岡大学というところに勤めておりまして、まあ昔の話なんですが、教授会は禁煙ではなかったんですね。で、私は割とヘビースモーカーなもんで、そのプカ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 、会議の時に5、6人で集まってプカプカタバコ吸いながら会議に出てたんですが、ある時その、タバコ吸わない先生からの動議が出まして、禁煙権も社会で認められているので、その教授会を禁煙にしてほしい。でその時の学部長がタバコ吸わない方だったら、あ、それはいい提案ですね、じゃあ次回から禁煙にしましょう。でタバコ吸う人間は別室に喫煙室が用意されてて、そこで吸ってください、不良高校生みたいにこう隠れて吸うという状況になったんですが、この言葉は日照権、日当たりの権利、日照権という言葉にヒントを得て、東京のある女性社会学者が作った言葉なんだそうです。でそれまでこういう概念は存在しませんでした。ところがまあ、今はもう人までタバコ吸わないのは当たり前のことになってますが、これが確立されていくプロセスにおいて、煙を嫌う権利というのもあっていいじゃないかというのを誰かが言葉にしなければいけないんですね。この時に権限権というこの3文字を、まあ、ある人物が作った言葉なんだそうですが、これを見るとまあ、普通に漢字が使いこなせる人間であれば誰だってこの言葉が意味する内容は理解ができますね。それまで存在しなかった車道を、止めて、車の通行を止めて一定の時間歩行者が自由に動けるようにしようという言葉、1985年の8月に東京の銀座4丁目の和光の前、あそこで、一定の東西南北1キロずつやったかな、仕切って、その間の、車を通行禁止して歩行者が自由に、道を歩けるようにしようとしたのは1985年からでした。でその時に、これ確か朝日新聞社が作ったと聞いてるんですが、歩行者天国という名称を与えた。警察は大いに反発したんだそうですね。その車の通行を止めるのが天国だったら、普段車が走ってるのは地獄かと警察はものすごく突っ込んだんだそうですが、結局まあ歩行者天国という名称がすっかり定着しました。近頃歩行天って言いますよね。歩行天という略称が定着するということは、元の言い方がすっかり定着したからこそ略称ってできる。でもその歩行者天国というのは少なくとも私が大学生だった時代にはなかった概念でした。あるいは、特に女性に多い、症状というのかな、外反母趾、皆さん方の中には、苦しんでいる方いらっしゃいませんか。なんか中年以上の女性に多いとかいう話であります。うちの家内が外反母趾で、苦しんでおりまして、足の親指がこう外へぐっとこう、反り返るんですね。でその靴履いてると痛いんやとブツブツ言う。で風呂上がりにそのもう頼んでもいないのにこうなるんよと、ドーンとこうむくつけき足を私の目の前に、風呂上がりの足素足をボーンとこう見せつけまして、こうなんのよ、あ、外反母趾ってうまいことつけた名称やなと、私はその家内の病状に同情するよりもこのネーミングの妙に大変感心した覚えがありますが、なるほど、確かに外側に反り返った親指、一目瞭然、あ、なるほど、これが外反母趾なんだ。で漢字ってそのそれぞれの文字が持っている意味を自由に組み合わせていって、ある一定の原則に従って単語を作ると、自分が作った単語でも他人が理解するのにほとんど不自由がない、こういう芸当って漢字しかできない。これは表意文字だからできる。昔ある知り合いのアメリカ人に、権限権って英語で何と言うと聞いたことがあります。彼はと考えて、 The right to be free from others' smoke、 他人の煙から自由である権利、これ単語じゃないじゃないか、これ文章とフレーズですよね。で 一言では言えないと、我が友人のアメリカ人は公約してくれました。あ、それはそうかもしれない。
なるほどな。そして考えると漢字ってその表意文字である、表意文字であるということは当然字数が増える、漢字って表意文字ですから、表意文字というのはある一つのものを表すためにその文字ができるわけですね。大空を悠然と舞う和紙という鳥がいるから、その和紙という鳥を表す漢字を作るわけです。公園にポッポッポッと鳴いている鳥がいるから、鳩という漢字を作るわけです。で、鳩もスズメも、あと何がいますか、和紙も鷹も鳥の種類が違いますね。それは我々は鷹とか和紙とか鳩、表音文字を並べたらその漢字を、その鳥を表現できますが、表意文字であるということはその音声で和紙のことを呼んでいる和紙の言葉、鳩の言葉を一文字ずつ書かなければいけないわけです。さらには黄河は、淡水の魚、川ですから、鯉はいます、船はいます。だから鯉という魚を表す漢字は中国で作ります。で、船という魚を表す漢字も作ります。でも黄河にはイワシはいません。黄河の中にイワシという魚はいませんから、イワシという魚を表す漢字が古代中国の黄河領域で作られるはずはない。と、日本は周り全部海ですし、イワシって至る所で取れます。で、日常的なもう重要な海産資源ですから、日本人が漢字を使って行政を展開していくときには、イワシを表す漢字を作らなければいけないんですね。同じようにブリとかサバとかいう漢字もひらがなで書いたらいいじゃないか。ひらがなというのは女流文学が和歌を読むときの文字です。カタカナで書いたらいいじゃないか。カタカナはお坊さんが仏教を勉強するときに使う文字です。平安時代、奈良時代、平安時代には文字には住み分けがある。で、カタカナというのは仏教で使う学習のための文字なんです。ひらがなというのは平安時代の朝廷における和歌で使うための草書体からできた文字であって、一般の役所が、律令時代の役所がひらがなでカタカナで書くということはなかった。漢字でないと困った。だからイワシという漢字を作ったり、そして考えていきますと、その文字ってものすごい増えていくのは表意文字だから仕方がない。だからこそ、2000とか3000とか、辞書なんかだったら1万2万という辞書が、文字が載ってるんですが、表意文字のデメリットである代わりに、基本的な文字、風とか力とか測るとか、検査の検とか目とか鏡とか草とか食べるとか性格の性とか、この基本的な意味を理解してたら、ラテン語、ギリシャ語という、古典に基づく単語で英語を表現するものを我々は小学生が理解できる単語として作ることができる。これは圧倒的なメリットです。で、日本の教育水準を高めるのにかなり漢字っていう重要な役割をしたんでありますが、先ほど言いましたイタリアからの留学生、がもう十何年前、170センチぐらいある金髪で、青い瞳のファッションモデルみたいな女性でした。もう本当に、ファッション雑誌から、抜けてたような、美しい。私と学内歩いてよくこう振り返られた、私を振り返るんじゃないでしょう、彼女の方を、振り返られたもんでありますが、その彼女がベネチア、イタリアのベネチア大学で日本語を勉強してまして、その時に、いろんな日本語について、面白いことを考えた。日本人って動物園にライオンがいるというこの文章を今皆さん方に紙配ったら、間違いなしにこの文字の使い分けをしますね。動物園という3文字は小学校の3年生かな、3年に配当されている感じだったと思います。4年生だったかもしれない。で、その3年生4年生ぐらいで習う感じだから、5年生ぐらいの小学生だったら、まあ大体の子供は動物園で書けるんですね。で、ゼアリズザライオンインナズーという日本英語を日本語で書きなさいというと、おそらく1億2000万国民のうちの1億人は多分同じ文字の使い分けをする。これって日本人はなんでこんなことができるんだと、そのイタリアの学生は本当に不思議と思いますって言ってました。だって学校で習うからね。でも学校では算数で、台形の面積の
出し方を、学校で習いますし、中学校では二酸化マンガンと過酸化水素水で酸素が発生できるということは習いますが、1億2千万人のうちの1億人が台形の面積の公式覚えてますか？そりゃそうかもしれないな。学校で習うことを生徒が 100% 覚えてくれたら教師にとってそんなこと楽なことはない。だけどだから数学とか理科で習うことはどんどん忘れるのに、国語で習うことは日本人でほとんど忘れない。ヨーロッパでは考えられないという。全国民が同じように違う文字を使い分けるってイタリアでは考えられない。で、その動物園にライオンがいるというこの文章は誰が書いたってこの表現なんですね。漢字、ひらがな、カタカナの使い分け。でもそれは必ずしもそうではない。ちょっと下品な例でありますが、隣の奥さんは綺麗で本当に羨ましい。別にうちの隣の奥さんが綺麗とかそのこと言ってるんじゃない、んですが、まあ、こういう文章があります。今この文章を文字で見せる前にまず音声で今から言う文章を書きなさい。ディクテーション。だから実際に外国人が日本語を学ぶときはディクテーション授業あるんだそうです。で彼女言ってましたら面白かった。あのおやつはプリンよというディクテーションが出た。で当時その大学3年生時代の我が学生シルビアさんというんですが、シルビアはプリンという言葉が分からなかった。でプリンって何だろうって、おやつだから食べるもんだろうな、日本には私が知らないプリンという食べ物があるんだろうと思ってプリンをひらがなで書いたっていうんですね。で先生が先生日本人の方なんで当然チェックして、プリンは外来語だからカタカナで書くのよとこうチェックされた。え、プリンって外来語ですか、あなた知らない、あの黄色くて甘い、あプディングですか、外来語はプディングですよね、プリンというのはあれは日本語なんで、欧米系の人が日本で暮らしてて一番困るのはカタカナで書かれる外来語だそうですね。あれは元の単語に戻せない、あれが一番困ると、辞書に載ってませんしね。でそのおやつはプリンよという時にそのプリンを彼女は外来語である、日本人はプリンって外来語と思ってるみたいですね。おお、それはだってプッチンプリンってあんなん私子供の頃なかったですからね。中学生高校生ぐらいの頃かな、かプリンというなんかあのおしゃれな食べ物が、出てきまして、今はもうね当たり前ですが、でもおまんじゅうやせんべいとは違いますからね、それは外来語だという印象はありますね。で、おやつはプリンよも動物園にライオンがいるも 100% 同じ書き方をしますが、では隣の奥さんは綺麗で本当に羨ましい、これを書けと言われると、今スライドに出ているような文字の使い分けで書くことを人もいないわけではないでしょう。でも例えば他に隣は漢字で書く、あひらがなで書く、でも綺麗は何か、こだわりがあるんでしょうか、漢字で書く。本当にという副詞は本当になのか本当になのか、それは揺れています。羨ましいは漢字で書くかカタカナで書くか、あカタカナひらがなで書くか、これも揺れが存在します。必ずしもこれ以外の書き方も考えられますね。そうすると必ずしもユニークに一通りに決まるというわけではありません。おじいさんが携帯でうんちくを傾ける、この文章はさあ書けと言われると、携帯はこの頃若い人向けの雑誌では携帯ってカタカナで書かれることの方が多いのではないでしょうか。うんちくなんてそもそも漢字で書けるかという問題もありますんで、おじいさんが携帯電話を使って知ってることをとうとうと述べまくる、じいさんが携帯でうんちくを傾けるというのは黒い字の書き方をするか赤の書き方をするか、あるいはそれ以外の書き方もある。特に携帯って面白いんですが、漢字で書く時のニュアンスとカタカナで書く時のニュアンスが違う。一番わかりやすいのは適当という、あいつは適当なやつだという時の適当ってカタカナで書く。この物事を適当に処理すれば漢字で書く。高田純次さんという適当タレントって言いますよね。あの人のなんかは、彼はカタカナで適当という概念で、いわば、キャラクターを作ってる方なんですが、適当という言葉が象徴的なんですが、カタカナで書く時の意味と漢字で書く時の意味とは違うんですね。これって他の外国語ではおそらく不可能。
さらには、まあもうこれで最後にいたしますが、晩ご飯は炊き込みご飯と白菜の漬物です。これ実際家計と言われるとおそらく10通りぐらいの文字の使い分けは可能だろうと思います。でこれをその欧米系の言語学の立場から見ますと、日本語には正書法、正しく書く法、正書法が確立されていないというデメリット、欠点であると指摘することはあります。英語で色彩という単語 CO、 皆さん方は多分 COLOR と書くでしょう。私たちが中学校の時の参考文献なんかには LOCOUR というカラーを、COLOR 以外の COLOUR という単語を見たことも何回かあります。あれは英語の正書法が、揺れている一つの例だったんですが、この頃全部 COLOR で、書き方統一しているようです。で正しく書く方法、唯一に書く方法というのが、まあ、英語やフランス語やフランス語なんでそれの最たるものなんですけども、そこから比べると日本語の表記は不統一で揺れがある。それはその言語的には欠点であるという指摘が欧米の言語学からよく提起される。それは欧米的な発想から見たら確かに正書法は確立されてはいない。でも逆に言いますと、その、個人のリテラシー、自分が表現したいニュアンスを文字の使い分けで表現できるというのは日本の書き、文字文化にとっての大きなメリットではないか。そしてもう一つ重要なことは、我々はどのような文字の使い分けをされていたって意味を読み間違うことがないという。でこれはその、漢字仮名混じり文を、使う日本語の大きなメリットで、特に文学作品を書く方、あるいはポスターというグラフィックデザインとかポスターとか詩とか、俳句とかというその、言語芸術において日本語では文字の使い分けによって、言外の書かれている言葉プラスアルファの意味を表現できる。そこにその日本語として漢字を使う、ひらがなを使う、カタカナを使う、より大きなその広がりというのを持っているというのも、その我々の日頃のリテラシー、日常生活の中で、潜んでいる多い世界とは、かなり異なっている大いなる文化というのがそこにあると、言えるのではないかと思います。というところで、導入の部分を、教科書ではこの本の第1章と第2章、に、書いたことを今日は、大急ぎでお話をいたしました。来週からは話の中身を中国に絞り込みまして、来週は漢字の始まり、伝説の面と実際の考古学的な発掘の面と漢字の発生について来週はお話をしようと思います。はい、それでは今日はそこまでといたします。